1月27日今日がお誕生日の皆さん、おめでとうございます。今日は日曜日ですが、皆さんはいかがお過ごしですか？今はちょうど12時少し過ぎた頃ですので、お昼ご飯を召し上がってる、これから召し上がるよっていう方もいるかもしれないですね。どんなものを皆さん召し上がるんでしょうか？お誕生日の方はね、お昼はどうなのかな？お誕生日って皆さんお昼って何を食べていらっしゃいますか？私はイメージとしてはお昼ご飯よりも夕ご飯にお祝いをするようなイメージがあるので、お昼はあまり食べないで夜に臨んでいたような、そんな記憶があります。私のお誕生日も、今日がお誕生日の方も皆さんどんなものを召し上がるんでしょうかね。素敵な日を過ごしてください。今日は日曜日ですので、少し好きなものについてお話しする、そんな動画にしていこうと思っています。今日は日曜日、元気を出したいなと思いましたので、全部は語り尽くせないかと思うんですが、私の好きなアイドルについてお話ししたいと思います。まずアイドルが好きになったきっかけっていうのは、本当に何だったか覚えてないんですけれども、テレビの中で歌ったり踊ったりする、そんな年上のお姉さん方やもうお姉さん方って思ってなかったと思うんですね。そんなアイドルの方々にすごく憧れを抱いて、誰しも通る道かなと思うんですが、憧れました。で、それより前はアイドルというよりも、どちらかというとお姫様に憧れるような、そんな節がありまして、例えば幼稚園の時にみんな外で遊んだりとかっていうことがあると思うんですが、私はあんまり外で遊ぶようなタイプの子供ではなくて、教室の中で自由帳というかスケッチブックに絵を描いたり本を読んだりするような、そんな子供でした。で、絵を描くのもすごく好きだったので、昔から結構お姫様を描いたりすることが多かったみたいです。なのでテレビの中でキラキラとした衣装を着て歌う、そんな姿はある意味お姫様のような姿に映っていたのかもしれません。そんな風に成長してきて、歌うことも好きだったので歌ったり踊ったりっていうのを自己流でね、親戚やお父様お母様の前で見せて踊っていたようです。それから物心がついて小学生の時は特にアイドルになりたいとか歌いたいとかっていうことはなく、あまりそういったことを意識せずいたんですけれども、高校生になってからかな、やはり可愛い女の子っていうのを目の前でではないんですけど見たり、一緒にじゃないですね雑誌などで見るようになってからは憧れに似たような、こんな風に可愛くなりたいっていうような、そんな小さな頃からのイメージとはまた違ったイメージでアイドルを見始めて、見たり聞いたりすると、その元気な姿や可愛い姿に励まされているような、そんな気持ちになったりしました。なのでそうですね、憧れではあるんですが、より自分もこういう風になりたいなみたいな感じの身近な憧れっていうんでしょうかね、そんな印象でアイドルを応援していました。もう本当にね、可愛い女の子はもう何でも
見習いたいみたいなところがあったので、このアイドルが好きでもうずっと応援したいっていうよりも、頑張っている可愛い女の子はみんな見たいし聞きたいし手本にしたいなっていう風な気持ちで見ていました。なのでそうですね、例えばまあモーニング娘。さんもそうですし、ハロープロジェクトのグループの皆さんもそうですし、 AKB や乃木坂46などもそういった秋元康さんのグループもすごく好きですし、桃色クローバーとかエビチューとかそういったアイドルの方々や個人的にね一人で活動されている方とかもすごい雑誌を見たりツイッターとかブログとかそういったものを見たりしていました。もう本当にね皆さんアイドルっていうとすごく華やかな印象があるんですが、それぞれにいろんなことを努力して本当にいろんなことを我慢して皆さんに勇気を与えたり元気を与えたり可愛い姿を見せてるっていうところが本当に尊敬しています。まあ、ちょっと抽象的な話になってしまったんですが、今日はこの辺で、今日もアイドルさんの動画を見て私も頑張ろうかなそんな風にいつもではないですが思っています。それでは今日も皆さん午後からお出かけの方もいらっしゃると思います。素敵な休日をお過ごしください。それでは